けなんとかの解読っていうの持ってたよあれ。ブイブイイエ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 イ。みんな集まったけん乾杯言ってもらっていい？ファミリーキャンプこれで3回目の乾杯だけどみんな集まってもう一度乾杯。わーい。今は収録中だからな。収録中だからおう。だってこれで黒くなる。いやなんか奥と向けになってる。これでぜひチャンネル登録してください。バーどんどん撮らせてってくださいって。玉ねぎはタレ入れた後。あれ？キムチ焼いたら美味しいよ。ね、美味しいよね。普通に食べるよりね、味が入ってるよね。ここお肉ご飯があるんだよ。焼肉のタレ入ってるよ。本物。何それ？それ逆じゃないんかね。ビタミン。ちょっと待ってください。
ゴムがない世界ってね、こうやってね、こうやって結んでるんだよ。やり返しやこっちも。まずいよ、ここ見て。よし、これは。あ、やべ、取られた。取って。これ。いらっしゃい。ババの切ってさ、最初にさ、こんなやつ。同じ数字があったのかな。どこ行ってた？はーい。が行ったか